それでは下村光子の生き方塾、原発ゼロ自然エネルギー推進連盟、城南市業金庫3社合同による特別講演会を始めます。まずはじめに下村光子塾長よりご挨拶を頂戴します。よろしくお願いします。どうも皆様こんばんは。原発ゼロ自然エネルギー推進連盟、短くして原自連、それから城南信用金庫、そして下村光子の生き方塾、この3社合同で開催いたしました、中川秀直先生の特別講演会にたくさんの方がお集まりいただき誠にありがとうございます。中川先生の、今日のテーマを皆様ご覧になって多分それに惹かれていらした方が多いのかなと思います。どこへ行く日本、そして人類ときました。大変スケールの大きな、そしてチャレンジングで壮大な遠大なテーマです。一体何が飛び出すのかなと私は胸をワクワクしております。中野先生のご講演、そんなに始終聞けるものではございません。私も初めてでございます。そして今日はお聞きにいらしてくださった方の中に、通常は講演をする側にの方々が大変たくさん入っていらっしゃいます。中でも一番の大物は残念ながらまだもうすぐお好きになるはずなんですが、疲れた、よかったよかったすいません、私目が不自由でよく見えないの。小泉純一郎元首相がですよ、なんと一番前のかぶりつきの席で、中川さんとは大変お親しい間柄でもありますけれども、お聞きになってくださるということでございまして、何といってもやはりこの元首相にもご挨拶をしていただかなきゃなりませんので、私の挨拶はもうできるだけ短くこれで終わりにいたします。ともかく短い時間で中川さんは人類の話ですので、そんな短くできないよってさっき怒られたんですけれども、皆様ぜひこの時間を楽しくお過ごしいただき、そして中川先生のお話からいろいろなことを学び考えていただければ、主催者としては大変嬉しく思います。本日は本当にありがとうございます。失礼いたしました。続きまして、本日ご登壇の中川秀直元自民党幹事長、原自連副会長と大変親しい小泉純一郎元首相より冒頭のご挨拶を頂戴します。よろしくお願いいたします。ご紹介いただきました小泉であります。今日は中川先生の話、最後まで聞きたかったんですけどね、どうしても会合が入ってしまって、途中で中断しなきゃならない、残念ですが、いつもね、中川先生にお世話になってます。中川先生がいなかったら、私はね、総裁になってなかったと思いますね。私はいつもね、自分で手を挙げたことなかったんですよ。最初の第1回の選挙もね、橋本さんが田中派っていうね、休憩選挙、一番大派閥、自民党の橋本さんが出るんですね、もう誰も
派の領袖は勝てるわけないからもう出ないと。でそこでね、初めて総裁選挙、当時自民党の党員になれば総裁選挙の投票権ができるんだというので党員を集めてる、そういう状況があってね、現職が無競争ならいいんだけども、新人の橋本さんが無競争っていうのはまずいぞっていう声が出てきたんです。中瀬とか若手がね、そこで他の派閥の領袖に頼みに行ったらね、もう負けるの分かってるの出ないよっていう断られちゃった。そして私のところにやってきてね、小泉さんなら負けても傷つかないだろうってそういう話でね、出ろ出ろって言われちゃった。しかし私はね、そんな20人さ、当時は30人だから20人、会議員の20人の推薦が資格、総裁選挙に出る資格だ。そんな私に対してね、20人も会議に集まらないだろう。いや、集めたらどうするかって若手が言ってきた。集めたらその時考えるって。で、本当、集めてしまう。推薦人の自民党の。それでね、出たんだけども、もちろん案の定敗れましたよね。で、2回目はね、橋本さんが辞めるっていうんでね、小渕さんとね、梶山さんが出た。で、小渕さんと梶山さんは両方田中派ですからね。田中派が割れたぞ、大丈夫ですか。田中派の大派閥が2人に割れ、2人出るからね、ことによって小泉さん勝つかもしれないぞと言って、また進めてきたんだ。悪くてもね、2位に行くんじゃないかと言って出たら3位ですよ。第1回の選挙の票を減らしてるの。2人出てたんだけど、2位には入るぞって言ったんだけど、最下位、3位で。それで、今度は、その小渕さんが途中で亡くなったのか。で、話し合いで森さんがそうになった。で、森さんも途中でね、辞めざるを得ないという状況になって、4月だったかな、3月の党大会で辞任するという森さんが発表してね、7月に参議院選挙があると、そこでやはりね、党の総裁出てもらいたいと、他の人ではね、人が集まんないというような声が出てきてね、もう1回、2回負けてるんですから、3度目ですよね。また負けんのかと、また私負ければみんな推薦者部屋に敷くぞと、それでもいいのか、いいからと、そしてね、しばらくしたらね、5、6人でね、田中美子さん出てきたんだね。田中美子さんが出てきてね、一緒に小泉さん立候補しなさいよと。男でしょ、男なら立ちなさいよって言われちゃってね、これじゃ女性からそんなこと言うんだからね、ただね、じゃあこれ最後だぞって出た。こうしてね、大東を出て、私と田中美子さん、渋谷のハチ公、びっちり四谷の道路ね、4社あるでしょ、ハチ公の前、ここ何しろバスもタクシーも通れないぐらいすごい人、どこ行っても、銀座行っても大阪行ってもね、もう黒山の人の間なんだよ。これはひょっとすると言って、そういう状況で思いがけなく総裁になった。
まあ私に話した人たちはね、4月の選挙でしたから、7月、これは小泉さん人気あるから、7月は小泉さんに任せて、本選挙、9月、森さん途中で辞めたわけですからね、本選挙は9月から、参議院選挙7月、これ勝ったらね、小泉さん9月、また変えりゃいいやと、私に反対した人たちが言ってたんだ。そしたら7月の参議院選挙で勝っちゃった、大勝。これ勝った総理をね、引きずり落とすわけにいかんっていうんで、9月の総裁は無競争ですよ。三月が半年持つんじゃないかって言ったら、その次の任期満了までね、当選して、結局、三月が半年でやめるだろうって言われたのが、5年5ヶ月、任期満了まで務めて引退したわけですよね。選挙というのは分かんないもんですよ。その中で中心になったのが中川秀直さんです。もう1回2回落選して3回目になったのはね、小泉さん出なかったら俺はバッジ外す、急までで中川さん仲間をつけてやってきたんですよ。そこまでがいたんじゃっていうんで、これが最後だって言って出たら当選しちゃったんですから、本当に分かんないもんですよね。でも9月の総裁選挙で引きずり下ろせばいいと思ったんだけども、参議院の7月の選挙で勝った総裁をね、引きずり下ろすことができないというんで、なんか続けちゃった。で結局任期満了まで進めてやめたわけであります。その中で中心的な役割を果たしてくれたのが中川秀直先生だったんです。今一緒に声にも同行しながらね、親しい親友としていろんな会合に出てますけども、今日はその中川さんが講演されるっていうんでね、最後までお聞きしたいんですけど、私中川さんの話聞いたことないんですよ。聞かれるばっかりで、だから最後までお話を伺いたかったんですけど、どうしてもね、6時過ぎに会合が前から約束してる会合があるので、そっち出なきゃいけませんので、6時まで聞かせていただこうかなと思っております。中座させていただきますけれども、失礼ですが、ご許しいただきたいと思います。今日は小泉元首相、ありがとうございました。続きまして、現時連幹事長、弁護士の河合裕之様よりご挨拶を頂戴します。よろしくお願いします。小泉先生の話が大変短かったので、私はもっと短くお話を申し上げます。ですね、僕は中川さんとは現時連が縁でお知り合いになったんですけど、中川さんっていうのは本当に政界をですね、大変長期にわたって、渡りきって、大変な功績があった人ですけど、そういう剣謀術数の世界を泳いできた割にはですね、本当に素直で少年のような心を持った明るい方だなというふうに思います。で、僕はもう中川さんのこと大好きでね、こういう人がもっと政治家を続けてくれればよかったのにというふうに思っております。今日は中川さんの、国家観、世界観を余すところなく聞くことができると思います。中川さん、よろしくお願いいたします。河合裕之様、ありがとうございました。それでは中川秀直元自民党幹事長、お聞きしたいということになります。皆さんこんばんは。少年中川秀直でございます。今日は下村さんの一家たち仏祭の会で講演させていただき、敬愛する小泉総理にまでご出席いただいて大変光栄に存じます。ありがとうございました。私はかつて政府で内閣官房長官や科学技術庁長官、原子力委員長、宇宙開発委員長、衆議院を10期
を務めさせていただきました。2012年に政界を引退しまして、この会の共催でもある吉原剛さんを会長する原発ゼロ自然エネルギー推進連盟の副会長として、あるいは世界484今加盟していただいているんですが、いろんな大学、日本も40大学ぐらい入っていますけれども、そういう大学を結びまして、これからの地球共同体を目指そうという国際的な財団がございます。香港が本ですが、そこの顧問として活動をさせていただいております。後の方では2018年にアルゴア元アメリカ大統領とハノイで、また2019年ソウルの大会ではバン・キムン国連元事務総長などとご一緒に講演をさせていただきました。コロナ禍でその後はもう完全リモートになっているという昨今でございます。今日はそういう講演でお話しした地球人未来、あるいは国内の小泉総理、吉原さんの下で一生懸命やらせていただいている原発ゼロプラス脱炭素ということについて、こういうテーマで、ここにあるようなテーマでお話をさせていただきますが、テーマがテーマなので少し長くなることはお許しいただきたいと思います。まず私は皆さんが地球上の生物の大量絶滅を例えばかつて大繁栄を極めた恐竜などがあっという間に隕石の衝突で絶滅したことなどはよくご存知だろうと思います。これに関連してつい最近のほとんどご存じないお話から少しさせていただきます。実は一昨年の2019年7月の25日、まだ1年ちょっとですが、2年ちょっとですか、直径約130メートルぐらいのですね、隕石が小惑星ですけど地球にかなり近づいてきたんですね。欧州宇宙機関 ESA というのがございますが、それがその1週間後、この小惑星が地球から約7万 2000km の距離を通過したことを発表して、国際科学工学ネットワーク ISON によって撮影された小惑星、その後 2019OK という名前になったんですが、その姿を公開しました。遠く離れた場所の出来事のように思えるかもしれませんが、天文学者にとって7万 2000km というのは極めてニアミスなんですね。月と地球の距離の間の距離の約5分の1、地球すれすれ、地球側の5分の1というところを通ったという、まさに最も最近ではアルマゲドンに近いシナリオであったわけでございます。この 2019OK は6600年前、さっきの恐竜の絶滅のメキシコに衝突した惑星から比べますと、約80分の1と小さいんですけれども、NASA アメリカ宇宙局はこういう類の小惑星800メートル以上は大体把握してるんですが、追っかけてるんですけど、それでも9割つかめるぐらいで1割は見逃してしまうんですね、今の現状で実力では。しかもそんな130メートルなんて全く誰も把握してないっていうのが今の宇宙観測体制なので実はあります。ところがそんなにちっちゃくてもですね、1908年にこれとほぼ大きさってもこれよりも少し小さい、小惑星がシベリアのツングースカっていうところに有名な話ですが衝突したんですね。でその時ツングースカではニューヨークや東京の約2倍近い広さの、森林がなぎ倒されましてね、燃えちゃったわけです。つまり今回のものもぶつかっていたらもう東京、名古屋、大阪、そんな首都圏はもう全部潰れちゃう、シティキラーと言われてるんですが、そのくらいの惑星なのでございます。今地球の科学技術もってしてもこの100メートルぐらいの小惑星ぶつかるのはもう直前にならないとわからないというのが今の現実なのでございます。より多くのこういう地球接近小惑星の位置を把握して衝突の危険性を早期につかむ、そういうための小さなものの充実した観測体制が必要なんですが、議論はされておりますけれどもまだできていないというのが実情でございます。このように私は生物はいつも絶滅の危機にあるとこう考えています。またこの奇跡の星地球はそれぞれの地域や国や人類のものでは全くない、地球の歴史、人の歴史というものを学びますと、
地球は宇宙と地球そのもののもの、地球のもの、人はもう全て移民ということが分かります。そして人類は今こそ自らとお互いのためにですね、より謙虚につつましくならなければ必ず絶滅すると思います。こういう厳粛な認識に至ってこの奇跡の星を危うくし、そして害するあらゆるものを取り除いて争いを止め力を合わせ、全宇宙でも今のところ唯一のこの素晴らしい生命の星を荒涼たる他の星のようにしないために、人類一人一人が地球市民、地球共同体の一員として全く新しい経済社会あるいは文化、そういう運命のシステムにこれから変えていかなければなりません。もう時間が実はないんです。この10年で、DX、デジタルトランスフォーメーション言われてますが、そんなものや最近はグリーントランスフォーメーション、いわゆる緑の革命でありますけれども、そういうことが言われますけど、それ以上のまさにこの地球生命体そのものをどう生きながらさせるかというアーストランスフォーメーション EX というものが作ることが絶対必要だということであります。まず我々の英知の結晶である科学が解明した厳粛な地球と人の歴史から目を背けてはなりません。この10年、地質学、人類学、古代生物学、宇宙物理学、分子生物学などが急速に進歩しまして、新たな事実が次々と明らかになってきました。多少ご存知のこともあるかもしれませんが、改めてちょっとおさらいをさせていただきたいと思います。地球の誕生は46億年前であることがもう分かっております。これはもうビッグバンに始まる宇宙の歴史138億年の中で太陽系が生まれたのが46億年であるということが、いわゆるさっきのような小惑星や隕石ですね、そういうものの岩石の分析で分かっているからでございます。この地球上でそれをうかがわせる地層があります。2008年のカナダの東部のケベック州で発見されたこの石でございまして、これは42億8000万年前の玄武岩質の岩石でございます。ちょうど46億年前にドロドロに溶けていた地球の表面が冷え始めて、この43億年前頃に地球に初めて地殻ができたことを示す地上最古の岩石でございます。一方、南アフリカのヨハネスブルムのから南西大体150キロというところにフレデフォートドームというのが今も残っております。実に20億年前に起きた地球史上最古最大とされる隕石衝突跡であります。直径12キロの小惑星が巨大隕石となって時速7万 2000km で衝突し、深さ40キロまで地球を巡り、その衝突はマグニチュード14の地震、人類が経験している地震の500万倍の強さで、核兵器にしますと1億メガトン、現在の水爆の200万発が同時に爆発する規模でございました。その後、さらに現在にはるかに近いこの5億年の間にも5回の生物大量絶滅があったことが分かっており、これを生物学でビッグファイブ、マスエクスティンクションと呼びます。ビッグファイブの中で史上最大の大量絶滅は2億5000万年前、図表の上から3番目のペルム紀のものでございます。このペルム紀は恐竜が登場するはるか前の哺乳類の遠い祖先でもある大型生物が地上で大飛躍をした古生代でございます。この時の体長2メートルのゴルモウリスプスやビクトドンといった巨大四足動物や、背中に大きな帆のようなヒレがついた巨大カバのような体長3メートルを超すディメトロドンといった動物の化石が南アフリカのカルー盆地でたくさん発見されております。しかしこれらの 92% が2億5000万年を境に絶滅をしております。その原因は2つありまして、1つは当時の地球は小大陸パンゲアという大きな大陸とそれを取り囲む海という構造で広大な砂漠が広がり、北極南極には氷もない姿でございました。そして近くのプレートがあちこちで巨大なメガリスと呼ばれる冷えた塊となって地球の中のマントに落下をし、その引き換えにマントの中のスーパープルムという熱いマグマの塊が地表に吹き出して何回も巨大噴火を起こしたことです。
2つ目は地球のマントルのさらに2900キロ下の地球の中心部にある外核と呼ばれる、実はこれ液体金属のものなんですが、それが対流してるんですけど、その渦がマントルのスーパーブルームの噴出によって乱れて、その結果それによって生じている地磁気、地球の周りにある地磁気がペルム紀後半から南北正反対に逆転することはなんと25万年おきですから、頻繁にですね、起きております。こういうことが起きますと、宇宙船や太陽風といった宇宙から飛んでくる、生命を実はそれは潰してしまう危険なものなんですけど、それを守る盾の役割を果たしている、それが地磁気なんですけれども、これが正反対にしょっちゅう逆転するんで異常を起こしますから、結果的にその間宇宙船が大量に地球に降ってきたり、あるいはそれによって雲がと発生をして厚い雲に地球全体が覆われてしまう、いろんなことで氷河期などを起こし、大気候変動を起こし、生物を絶滅させているのでございます。こういうのは宇宙船の冬と言われておりまして、このようなことは次の1億9960万年前の三畳紀にもございまして、この時は中央大西洋の満膜での巨大噴火から始まっております。さらによくご存知の恐竜絶滅は、もうこれは本当に地球史で言えば比較的最近のことです。6550万年前の白亜紀、メキシコのユカタン半島の沿岸に直径10キロから15キロの隕石が衝突して起きたビッグファイブの中では一番下の最近のもので、今残る衝突跡は筑秋部クレーターと呼ばれております。この衝突で少なくとも3300億トンと膨大な量の硫黄が大気に放出され、東日本大震災の1000倍のエネルギーのマグニチュード11の超巨大な地震が発生し、半径1500キロの範囲の火災、800キロの津波に加えまして、太陽光が遮られて寒冷化する衝突の冬と、その後の長期の硫酸並みの酸性で日氷恐竜はあっという間に絶滅したのでございます。この他にも世界の隕石衝突跡は図表の点のようにたくさんあります。またこのビッグファイブの時間的間隔というものは、スライドの上の1と2の間で7000万年、また3と4の間でも5140万年、直近の恐竜絶滅が6550万年前ですから、このことからまたいつ起きても決して不思議ではないのでございます。私たち人類の誕生はこういった歴史からするともう全く最近の、一瞬目の前の最近と言ってもいいぐらいの最近の700万年前、アフリカの類人猿からでございます。この類人猿から一足歩走の初期エンジンになったのが始まりで、アルデピテクス・ラミダスと呼ばれています。さらに初期エンジンからエンジンアウストラロピテクス・アルメンシスとなり、人族の一番古い化石は2016年4年前にアフリカのエチオピアで発見された380万年前のエンジンの頭蓋骨の化石で、一昨年8月の英科学誌ネイチャーに顔の復元画像が発表されました。また370万年前の足跡がアフリカに残っております。さらに240万年前、エンジンから初期原人に進化したものでホモ・ハビリスと呼ばれています。その後の進化はアフリカからユーラシア、ヨーロッパ、アジアへと広がる原人ホモ・エレクトスというのになり、180万年前、ペティン原人、ジャワ原人、フロイス原人と呼ばれたものはその後また絶滅をしております。また70万年前、ホモ・ハイデルベルゲンシスという旧人となりまして、再びアフリカから中東ヨーロッパに広がり、39万年前から4万年前で絶滅したネアンデルタール、デニソワ旧人などに至ります。今の我々の祖先は25万年前にアフリカの旧人ホモ・ハイデルベルゲンシスから進化し、再びアフリカからユーラシア、ヨーロッパ、アジア、シベリア、欧州、さらには北米、中南米へと広がったホモ・サピエンスで、全く最近の種の新人と、ホモ・サピエンスで新人というんですね、と言われているのでございます。
このように分かっているだけで20数種類もの人族が700万年の間、まさに生まれては出アフリカ、出エジプト記じゃありませんが、出アフリカ、そして絶滅を繰り返してきているのでございます。しかも実はこの DNA 同一種の全く最近の新人と呼ばれるこのホモ・サピエンス、我々の祖先も幾多の絶滅の危機をこの25万年の間でも直面をしております。現在に近い最大の絶滅危機はスライドからの下から3番目なんですが、たった7万、4000年前のスマトラ島の鳥羽火山破局噴火でございます。現在この鳥羽カルデラは3つございまして、縦 100km 横 35km という大規模なものです。マグマの噴出量が2800立方キロメートルになり、巻き上げられた大量の硫黄ガスが成層圏へ、火山灰は東南アジア、アジア、ユーラシア、グリーンランドにまで達し、火山の冬と呼ばれる寒冷化が発生しました。噴火前、地球上に10万から数十万人いたと考えられる旧石器時代のホモ・サピエンス、我々の祖先は噴火後にはアフリカ大陸、南アフリカのごく一部ピナクルポイントでかろうじて貝を食べ生き残った人以外のものは絶滅をしまして1万人まで減りました。これは1988年のイリノイ大学のレアン・ブローズ教授が証明した鳥羽カタストロフ理論という研究結果です。現在世界の人口は79億人に達してますが、人の DNA 特徴には多様性が全くありません。これは実にこの時に生き残った祖先が祖先が5万年前ぐらいからですね、再び地球に広がって人口が増えていったことが考えられる。この遺伝子変化を遡っていくと、ちょうど鳥羽火山が噴火した約7万年前の祖先、アフリカに生き残った1万人にたどり着くのでございます。46億年の地球の歴史の中でたった5万年前、その1万人からそれが今の人類の祖先なのでございます。ちなみに日本列島人は3万3000年前頃と1万8000年前頃に極寒のシベリアから、あるいは朝鮮、台湾から海を越えてやってきたことが遺跡などから分かっております。学会では遺跡地名から白穂人、港川人と呼んでおります。火山破局爆発、カルデラ爆発はスライドの通り大きなものだけでもいくつもあり、その都度氷河期を迎えております。ちょっと怖いのはアメリカのイエローストーンでございまして、公園の面積に匹敵する8980立方キロメートルの超巨大なマグマだまりが存在することが確認されております。鳥羽火山破局噴火のはるか前、220万年前と130万年前と64万年前、計3回破局噴火を起こしておりまして、現在のマグマだまりが噴出した際には人類が滅亡の危機になることが予想されております。そして噴火の周期は60万年ですから、すでに最後の噴火から64万年経過している。いつあってもこれもおかしくないのでございます。さらに日本では過去12万年に10回のカルデラ大破局噴火があり、北海道と九州に集中しています。最近最も大きな噴火があった阿蘇山は27万年前から9万年前にかけて4回の破局噴火を繰り返しております。さらに比較的最近に近いものとして7300年前の鹿児島の機械カルデラ爆発がございます。今もちょっとあの辺の島に火山爆発があるというので時々ニュースになっておりますが、それよりもさらに鹿児島に近いところですが、カルデラは今海中に没しております。鹿児島港から船で4時間南下すると噴煙を上げる火山島に着きます。平家物語に登場する春寒宗図が流された機械な島と伝えられる今の名前では薩摩硫黄島でございます。この火山島が深さ600メートルから立ち上がる機械カルデラの外輪山のちょうど頂上になります。この時の破局噴火は7300年前ですが、火砕流が海上を走って九州本土を襲い、当時栄えていた縄文文化の先ほど言った白穂人、港川人はほとんど餓死、絶滅をしました。したがって九州ではこの後1000年間人の住んだ痕跡が遺跡が発見されていないのでございます。したがって我々の現在の日本人はむしろ南方系でなくてシベリア北方から来たのが
我々の祖先ではないかというのが今の最有力の説でございます。この時の火山灰は東北地方南部や朝鮮半島南部までだいたい5センチから10センチ降り積もりました。富士山の宝永大噴火の700倍以上の火山灰です。最近この機械カルデラの海中調査でこの数千年で新たな溶岩ドームが形成され、今世界最大32立方キロメートルのドームに成長していることが分かっております。神戸大学の辰巳義之教授らは破局噴火の準備段階に入ったと言っているのでございます。このように今の人類となってからの25万年の危機、つまりアフリカから広がっては何度も絶滅してごく少数から再び地球上に広がるという人類の歴史がこのスライドです。スライド中央のニュージーランドのタウポ火山もしばしば破局噴火しており、直近のものは今から1840年前、西暦181年の大爆発がございます。こうした火山の破局が必ず氷河期や小氷期を招き、人類の歴史に大きな影響を与えております。戦争や革命、動乱、こういった人類の歴史の変わり目は全てこうした地球環境の変化と気を一にしているのであります。先ほど申しました西暦181年のタウポ火山噴火の3年後、中国では黄金の乱が起きて漢が滅び、三国時代を迎えております。五漢書、後期の漢の書と書きますが、これには弘和4年西暦181年2月、蒼天すでに死に光天まさに立つとあります。これは文字通り青い空が失われ黄色くなって太陽が覆われたことを示しております。そしてこの五漢書にはその時鳥の卵ほどの氷が降り、井戸の水が凍り、それが2年間続き大飢饉が起きたとございます。これが西暦184年の黄金の乱の革命、漢が滅び三国時代を迎えた本当の原因であります。こういった寒冷化異常気象は歴史が大きく動いたことは、こういうことで思えたことは数世紀、この数世紀でもたびたび起きております。スライドのように13世紀から19世紀、世界が寒く雪が多かったことが氷河を急成長させたりしております。欧州では14世紀にペストが大流行して人口が半分以下になりましたが、これも急激な寒冷化で農作物が取れず、人々が栄養失調だったことが大きく影響したと言われています。またスライドの真ん中アイスランドで1783年にラキ火山が長さ25キロにわたる140もの火口列で地割れ噴火をしました。一斉に溶岩があふれ出し、火山灰は上空1万メートルに達してヨーロッパ全土を覆い尽くしたのでございます。小氷期の異常な気象に拍車がかかって、フランスでは濃い霧と雨が、6月から半年間に続き、フランス国民の10人に1人が直ちに餓死する大飢饉を引き起こしました。まさに命の危機の国民に類養生でしたが、王族たちは従来通りの税金を搾取しまして、人々が1789年フランス革命という形で立ち上がったのでございます。当時の農民たちの嘆願書に、飢えて恐怖のどん底にいる私たちがこれ以上何をしぼり取るつもりでしょうとございます。このようにこの世のものは全て想定外の変化をし、また有限であり、人の生物も地球近くという卵の殻のような危うい地球の上で生きている奇跡の存在でございます。一方、植物の光合成で唯一得られる大量の酸素は太陽系では地球にしかございません。この量は年間で2600億トン、現在地球大気の 21% を占めておりますが、これがなければ我々人の存在もありません。表面に水があり、地球誕生の初めになかった酸素がシアノバクテリアという奇跡の微生物の光合成によって大量に作られた。27億年前、突如酸素は地球の大気に現れ、濃度1万倍となりました。まさに奇跡の大酸化、大きな酸素のかける大酸化地変と呼ばれているのでございます。地球に生命体が現れるのはこの27億年前からで、それも海の中で微生物や進化した三葉虫などの生物となる。陸上では太陽の紫外線が極めて強くて、植物生物は生きられず、地上に現れるのはかなり後のおよそ4億年前、
大気に酸素が増えて地球の周りにオゾン層を形成してからのことです。はじめはシアノバクテリアを食べるシダ類が上陸、その中にシアノバクテリア自体が葉緑体となって細胞内共生することで植物が光合成の進化を始めたのでございます。このため酸素は大気中の 35% まで一旦増加したんですが、さっきのビッグファイブ大量絶滅のそれの中で申しましたが、2億5000万年前のベルム紀、ロシア・シベリア高原で地下の巨大マグマのスーパープルームが100万年にわたってたびたび大噴出し、大陸分裂や地殻の大変動を起こして、酸素は大気中 15% まで減少して生物の 95% が絶滅しました。現在の全ての生物はこの時の低酸素、赤い地球時代の木、この大氷河期を乗り越えたほんの一部からまた再出発しています。私たち哺乳類の祖先、人類だけでなく哺乳類の祖先もこの時代に耐えたわずか数センチ小さなネズミのような生物から始まっております。このように大宇宙の中で言えば小さな小さな生物の死、地球自体が奇跡であり、まさに限っているのでございます。繰り返しですが、そこにいる今の人類は全て地球の歴史46億年で言えば、まだほんの一瞬に過ぎない25万年前にアフリカを出たホモ・サピエンスの新人の祖先であり、国籍も言語も関係なく全て同じ奇跡の同一種族でございます。しかもこのホモ・サピエンスが76億人と奇跡の大繁栄を築いたのは、石器や石のもの、針、火など道具を作って、時に丸木舟で海を越え、針で作った防寒着で寒さを克服して世界に広がったからであります。しかし今の人類はいつの間にか自ら地球生命体の一員として全てのつなぎの中で生かされ、この奇跡の惑星の卵の殻のような地殻の上で生きていることを忘れ、無制限無軌道に人の道具の資料を拡大し、自然と環境を破壊し、今や地下から降り出すウランや化石燃料の大量消費、危険と全く隣り合わせの原発やロケットや核兵器まで至って自らの生存を危機寸前にまでしています。国連のグテーレス事務総長は、人類は地球に戦争を仕掛けている。気温の上昇幅が各国の努力にかかわらず、パリ協定で合意したプラス 1.5 度目標とは雲泥の差の2度を大きく上回る悲惨な状態に向かっている。この危機は広範囲に飢餓や呼吸器疾患、大災害やコロナやひどい感染症の大流行を引き起こし、今世紀末には人類が住めない死の地帯が大幅に増えるだろうとしています。すべての科学者は、もう地球は飽和状態で限界に達しつつあり、加速する温暖化、資源消費と人口爆発のままでは、2030年には地球は水、食料、資源が枯渇し、持続不可能な非常事態を迎えると警告しています。たったあと10年ということであります。実は世界の飢餓人口は2019年急上昇し、一昨年ですね、8億人に達しました。スライドのように穀物生産の量は現時点では生存可能です。しかし食料は価格調整のために世界で12兆ドルも破棄されており、先進国の食卓に載る食料は約3分の1が無駄に廃棄されております。日本でも年間612万トンの食品ロス、実に国連の食料支援の 1.5 倍の量です。こうした世界の食料偏在システムを一刻も早く改革しなければなりません。また、飽くなき肉消費が自然に大きな負荷をかけ、スライドのように膨大な飼料穀物のための地下水などの膨大な水資源を枯渇させつつあります。全部これ地下水ですね。地下水はいずれ世界の7割の地域で枯渇します。今年8月の9日、国連の気候変動に関する政府間パネル IPCC の第6次評価報告書が発表されました。8年ぶりの科学的根拠による5つの未来シナリオであります。まず、今世紀末、気温 1.4 度上昇と 1.8 度上昇の2つの楽観シナリオ、上から2つですね。この違いは排出量削減の速度と二酸化炭素回収の技術 CCS の導入ペースの違いです。この程度であれば
なんとか異常気象の頻度と深刻度の上昇で最大60センチぐらいの海面上昇は生じるものの、なんとか深刻な気候変動の影響は避けられる。そして経済成長と教育医療の投資により、場合によっては世界がより豊かにより平等になり、そうした地球共同体との協力や資源の共有でなんとか変化した気候に適応する、そうした未来も描けるかもしれません。これは 1.4 度と 1.8 度の少なくともそのぐらいの以下の場合であります。次に払いのない中間シナリオ、真ん中のシナリオですが、これが実は今までの歴史パターンに一番近い未来です。今日本を含む50カ国が次々と発表した2050年までに温暖化ガス実質ゼロ、いわゆるカーボンニュートラルの制約目標とおおむね一致したシナリオです。つまり現実で一番確実な未来であります。今回の COP26 でも踏み込めなかった世界がより積極的な削減策を採用できなかった場合の未来です。各国がこの50年のゼロを約束を果たしても2100年プラス 2.7 度と見込まれている気温上昇を 2.2 度、つまり 0.5 度ぐらいしか抑えられないパリ協定の気温上昇2度 1.5 度以内を 2.2 度とはるかに上回る。結果的に目標達成に必要な量の2倍の化石燃料を消費するこのシナリオでは1メートルの海面上昇とさらに深刻な異常気象など地球は持続不可能となり、人口95億人ピーク、世界の貧富の格差は拡大し、飢餓と大量の難民が発生し、紛争の連鎖が起きるというものであります。これが今の現実シナリオであります。さらに IPCC が描く暗いシナリオでは、ナショナリズムが各国を支配してグローバルな協力関係が崩壊する、経済成長と社会進歩は停滞し、貧困国の出生率の高止まりで人口120億人以上に増加する。CO2 排出量も今世紀中増え続け、地球の気温は 3.6 度も上昇する。干ばつや洪水がひどくなり、北極海の海氷は消滅し、50年に一度だった熱波の頻度が40倍になる。熱波ですね。さらに最後のシナリオで SF のようなシナリオがあります。人類は CO2 排出曲線を元に戻せないばかりか、化石燃料の消費量を倍増させ、エネルギー集約化のライフスタイルを加速させるというものです。気温はなんと 4.4 度も上昇し、数百年ぶりの地獄のような暑さとなります。生き残れる数は不明で、皮肉を込めて生き残ったごく少数の昨年1万人という説がありましたが、この人類は非常に平等でハイテクな今世紀末を迎えるという、そういった皮肉なシナリオであります。実は2100年、あともう80年ぐらいですが、この今申し上げました暗いシナリオとこの最後のSF のようなシナリオ、この地獄のような暑さの地球というのはどんな状態か。最近科学が証明するホットハウスアース理論というのがあるんですが、これでは温暖化が止まらず地球が暴走するというものであります。北極海の海氷のゼロの影響はシベリア高原に波及し、永久凍土が溶け始めます。もう溶け始めているんですが、もっと溶け始めます。前に述べた地殻変動の結果、シベリアの地下には実は大量なメタンハイドレートが埋蔵されているのでございます。これは資源でもありますが、これが地表に出たら大変です。なんと温室効果が普通の CO2 の25倍もあるんです。メタンはそれが爆発的に噴出するのでございます。さらにこうした影響は南米のアマゾンにも波及し、 CO2 森林吸収の世界最大の熱帯雨林がサバンナ化します。また南極にも広がり、大陸7氷が溶けまして海面は2メートル近く上昇します。日本の砂浜は9割失われ、降水量も3割増えて、かつて深層崩壊の土砂災害が多発し、東京で一番小さなシナリオで死にする戸数61万個、孤立者54万人などと推計されています。まさに地球は熱帯の惑星、グテレスさんが言ったように大部分がデッドゾーンとなり、人類の3分の1が死を迎えるというものであります。これらの報告はついこの間ノーベル賞を受賞した真鍋義郎さん、アメ
プリンストン大学の上級研究員の3人が開発した気候変動モデルで、精緻な予測が可能になったためであります。ついこの間11月、英国のグラスゴーで開かれた国連気候変動枠組条約国会議 COP26 の事務局は、今申し上げましたようなシナリオの中で、このままの各国の削減目標では全て実現しても、2030年10年後の CO2 排出量は 13.7% 増え、パリ協定達成は困難だと。削減目標の 45% をさらに減らさなきゃならないと。具体策も漠然としていて、30年以降に先送りしており、この数ヶ月以内に新たな政策を導入して実行に移さなければ危機になる、こう発表したのでございます。しかし、この COP26 グラスゴーの会議では、削減上乗せ案は合意できず、とりあえず来年度、22年度に報告できるよう努力と先送りされてしまいました。また全世界で少なくとも石炭火力発電を9年以内、天然ガス火力発電を12年以内に全廃しなければならないという提案も、今回の COP26 で英独仏 EU ほか46カ国が賛成しましたが、日本、我が国、中国、豪州、アメリカなどが CCS 炭素回収率もあるよと言って反対をしました。そして段階的に廃止という最終合意案も最後にインドと中国が反対しまして、段階的に削減という表現に後退してしまったのでございます。すべて化石燃料自動車保有台数60年で10倍、今や14億台、電力消費70年で25倍といったこうした無制限ともいえる人類の行動がこの事態を招いています。もうすでに非常事態ともいえる現象が実は次々と起きているのでございます。北極のグリーンランドで2019年2年前、38度の異常な気温が記録されました。38度です。溶けた氷の量が5320億トン、観測史上最大だったことが今分かりました。この量は東京のこの23区に持ってまいりますと、すっぽり水位が800メートルになるというすごい量です。もうスカイツリーもみんな過ごしてしまうという高さです。現在今日本でも河川の平均流量が約2割増になりつつあります。また一方、シベリアの永久凍土が溶けて、なんと恐ろしいことにその中から新たなモリウイルスというのが発見されました。従来のウイルスよりはるかに強力で、生物の細胞に入ると1000万倍に増殖するというものです。こうした新たな感染症の流行も気候変動や森林の開発により差し迫った危機として警告されております。必要論者、推進論者の三大大義名分、何日本の原発は絶対安全、コストは他の電力に比べて一番安い、もう一つ、3つ目、CO2 出さない永遠のクリーンエネルギー、これが自分で勉強するうちに、本を読むうちに全部嘘だと分かった。ご本人がいらっしゃるでございますけれども、今原発放射能の絶滅危機については、新年の日と小泉一郎元総理がライオンのように吠え、大きな警告を発しております。実は私が環境庁長官になったのは今から26年前、1996年1月初めのことで、当時は政府の原子力の平和利用を進める原子力委員長を兼ねておりました。ちょうど敦賀の高速上水路モンジュが私の就任の1ヶ月前、運転開始早々にナトリウム火砕事故を起こして、その映像やデータ隠しなどで運転主体の動力炉、核燃料事業団はもちろん、核燃料サイクルなど原子力政策、原子力発電そのものに各方面から強い批判を浴びていた頃でございました。この収束のために当時の栗田福井県知事や川瀬駿河市長のもとに何度も足を大臣として運びまして、駿河市で市民数百人、相手は私一人ということで
大臣と原子力を語る会というのを開いたりして数時間議論するなどもいたしました。中央でも監督官庁として事故原因を徹底調査し、原因はナトリウムを原子炉に送る二次系配管溶接部の不良であったとの調査報告書の作成発表のほか、すべての施策にアカウンタビリティ、説明責任があるという観点で合意形成のために原子力反対派を含めた原子力円卓会議を10回にわたり開催したり、原子力安全委員会を原発推進部局を切り離した独立組織にしたり、さらに高レベル廃棄物処理懇談会を設置、同年事業代の解体など、全力を尽くしたことを思い出します。しかし、軸足は原子力の平和利用が日本に必要という立場でありまして、日本の原発は多重防護、原子炉や核の容器は絶対に壊れない、資源のない日本、環境を守る安いエネルギーは原発しかない、それを永遠に可能にするのは核燃サイクルなんだと、これを信じて疑わなかったのでございます。しかし、福島の原発事故でそれが全く嘘だというふうに先ほど小泉先生がおっしゃった通り痛感をいたしました。なんと有史以来何度もあった地震と津波であっけなく3機もベルトダウンする。後から聞くと政府の地震対策本部や社内意見も無視して最低限必要な高さの防潮堤も作っていなかった。かつて私の原発の推進の姿勢は全く間違いなかったと思い知りました。今、心から深く反省して責任が重かった分、その償いの身でも原発ゼロに向けて多くの皆さんと共に最善の努力をしたいと思っております。いい方に変わったんだから許してください。これは小泉さんが言ったことでございます。さて、1979年アメリカスリーマイル原発所1基メルトダウン、いまだに人が入れず、廃炉解体やデブリ取り出しはほとんどできません。1986年ソ連チェルノブイリ原発1基メルトダウン、いまだに石棺で覆い封鎖しているだけ。30キロ圏、30年後の今も人が住めず入らず、白血病、がんなどの放射能の被爆と思われる患者が2、3世代にわたって多数出ております。2011年、日本の福島第一原発3基メルトダウン、我が家のある故郷を追われた人最大で16万人、現避難者4万1000人など多くの住民を犠牲にし、炉心溶融で溶け出した1号機から3号機の核燃料デブリは3マイルの約7倍、880トンもあり、全く手つかずで取り出せず、事故の根本原因の調査もできておりません。この点、東電の炉心専門家だった木村敏夫さんは、原子炉は津波が来る前に地震で壊れたとし、真の原因は津波でなく地震による装置の破壊、冷却及び全電源の装置だとしております。また、今年2月13日、震度6強の福島の地震で、事故を起こした3基の格納容器の水位が低下をして、損傷過程が広がった可能性もあり、いまだ極めて不安定です。2020年、デブリ取り出しの作業着手要請が延期のまま、時期も方法も全く見通せないのが現状です。以上、この50年で5基の原発がメルトダウン、平均する約10年に1回ということですね。これが果たして想定内と言えるでしょうか。これまで我が国は原子力に関わる政治行政司法のほか、産業界、学会、労働界、マスコミまでもが全てが安全神話を振りまき取りつかれてきました。例えば許可の際の原子炉立地審査指針というのがありますが、ここでは原子炉の格納容器は重大事故、仮想事故でも絶対に壊れないものとされ、その崩壊は想定不適当とされていました。今考えると、そういうセクションの責任者の私がこれに思い至らなかったのは本当に猛反省しなければならないと思っております。しかし2011年3月11日にあっけなく3基も壊れたんです。メルトダウンしたんです。そしてなんとこれは想定内として誰も責任を取っていないのでございます。小出元京大助教授など専門家によりますと、100万キロワットの普通の原発は1期1年でウランを 1トン燃焼して同じ量の廃棄物が発生する。ウラン1トンあり、広島原発で燃えたウラン800グラム、その後の同様の種の灰の1000発分という膨大なものといいます。マスコミを含めて日本ではこの大規模な放射能というものについて、特にその放出について国際社会の中で当事国でありながら
不思議なことに極めて甘い認識です。福島事故でも大気に放出された放射能は政府が IAEA に報告したものによるとセシウム137が 1.5×10 の16乗ベクレル、広島原発が 3.9×10 の13乗ベクレルですが、実に168倍、8発分、約200発分だったそうです。海の流出を送ればおそらく広島原発の1000倍ぐらいの放射線が出たんじゃないかと、放射能が出たんじゃないかと思われます。事故当時、初めは北風で放射能は福島の浜通り地区に、さらには太平洋に、この図表のように友達作戦でちょうど洋上に来たドナルド・レーガンの方向へ、その後さらに風が変わりまして、南東風に一部が茨城、霞ヶ浦、千葉、東京の下町へ飛びました。新宿にも来ました。さらに翌日、1号機の水素爆発で北西に移りまして、飯舘村など20キロ圏に超高濃度の放射線ブルームが襲い、全員避難になったのでございます。そのブルームはさらに広く、やや薄いものが広く、栃木、群馬、新潟まで流れて、面積約 1.4 万平方キロ、人口600万人の広大な地域に1平米あたり3万から6万ベクレルの放射能が流れたと分析されています。この3万から6万ベクレルという放射能は、普通研究者が年被曝許容量20ミリシーベルトに抑えるために指定されている研究施設、放射線管理区域の1平米あたり4万ベクレルとほぼ同じぐらいのものです。つまり長くいてはいけない、物の移動もダメ、水も飲んではいけないというゾーンなんですね。しかもその放射能の反撃は30年、100年でようやく10分の1ぐらいになる。福島では今なお政府の原子力緊急事態宣言が発令されているんですけど、強制避難の措置は1平米あたり60万ベクレル以上の高濃度、超高濃度汚染地域だけが対象です。今なお4万1000人が避難中です。本来なら今さっき申し上げた放射線管理区域に匹敵する、つまり4万ベクレルぐらいの広い範囲も何らかの措置が考えるべきだったのですが、あまりに広いんで対象外にされると指摘されています。今事故後10年経ちまして、福島原発は第一原発はどうなっているのでしょうか。もうご存知かもしれませんが、2030年後の2041年か2051年の完了を廃炉の目標にしていますけれども、技術が一番進んでいるイギリスで事故を起こしてない原子炉の廃炉作業が100年、90から100年かかると言われていますので、事故を起こしたものが廃炉できるか、3マイルチェルノブイリの例を見ても封鎖しているだけなので、実績は全くないのでございます。水素爆発などで壊れた原発建屋内には今なお核燃料棒1500本が1235号機の建屋に残っている。移動したものは4号機のものだけです。今年1月末の原子力規制委員会の調査で、2、3号機の原子力格納容器の真上にある鉄筋コンクリート製の蓋のシールドプラグというのがあるんですが、そこで最大 7K、K は超の1万倍です。7K ベクレルもの高濃度のセシウム137があることが分かりました。人が10メートル近づけば、10秒近づけば死に至るレベルです。デブリを取り出すにはこのシールドプラグを外す必要がございます。果たして取り出すことができるか全く不明です。入口則夫熊本大名誉教授などは永遠に不可能と言っています。解決は未来世代に委ねるしかなく、折檻で追うしかないという見解です。先ほどの小出兄弟元助教授も同じです。そして入口さんはこう言ってます。福島第一原発の敷地はもともとは波打ち側にはるかに見下ろす高台、50メートルはあったんじゃないかというんですね。そうでしたが、原子炉冷却の海水を取り込むために海抜10メートルまで削って削減したところだと、造成したところだというんです。だから地下水脈も極めて今の地表に近いところにあります。したがって液状化して沼地になりやすい土地だと。大地震で原子炉建屋がいつ沼地に浮かぶ状態になってもおかしくない。原子炉が倒壊すると溶け落ちたデブリが環境にそのまま出てくる恐れもある。東日本は広範囲にわたって壊滅してしまうと述べてもいます。つまりデブリが核分裂しないよう今も海水を注入し続けているんですが、しかしやがては水は湿地帯を作り建屋の基礎を不安定にするんです。崩壊して恐怖の大気解放路になる。
いうことも予測できるというのであります。しかも元内閣の官房参与をした多摩大学の田坂さんやその当時の原発の責任者でもあった専門家の佐藤明さんなんかは先日のテレビ報道で技術がなく放置するかしかない原発地下の福島第一原発地下の深刻な汚染土壌問題を指摘しています。いわく問題は燃料デブリを取り出すことにとどまらず、またその後の保管や処分する場所と方法、どこにそれじゃ取り出しするのか、それからまた750万とも言われる放射性汚染廃棄物、産業の服なんかもそうなんですが、そういうものの処分の手段と方法、そして今さらに今後極めて重要な問題になるのが福島第一原発敷地内地下の土壌汚染だというのです。福島の原発の今の汚染水が発生する中で、つまりデブリのところに地下水がやってきて最悪の高レベル廃棄物に触れた高濃度の汚染水が下流に流れていく。その土壌の間を通って汚染水がある程度きれいになる分、地下土壌にどんどん高レベルの放射性物質が蓄積されていく。この汚染土壌をどうするか、掘り起こせば周りに拡散して極めて危ない。放置しても地下水が出ている限りは汚染がさらに広がる。実はこの問題を抱えているのはアメリカの昔のマンハッタン計画でプルトニウムを作る際の2億1200万リットルもの高レベル廃液を地下のタンクに貯蔵しているハンフォードサイトというのがあります。実はこんなに古いですから、タンクはもう腐食して2010年以降毎年2500リットルも、いわゆる地中にこの廃液が漏れてるんですね。しかしアメリカでも有効な対策がなくて、汚染土壌が放置されたまま今大問題になっているのでございます。佐藤さんによると、福島第一原発地下のこの地下高レベルの汚染土壌の体積は大方1000万立方メートルのレベル、東京ドームの約10倍分になると言っております。それをどこに捨てるのか、輸送手段、受け入れてくれる場所もなく全く無理だと。そしてチェルノブイリの場合の石棺方式は放射能を外部に放出させるいずれ取り出す技術の発展を待つ暫定的な措置だが、この福島もいずれチェルノブイリを踏襲せざるを得ないと言っております。東電の責任者ですら最近は廃炉の最終形はデータを揃えた上で広く社会のコンセンサスを生むことが必要と、チェルノブイリのような石棺封鎖を完全否定できない状況になりつつございます。ある被災者が言った、ここは今なお手のつけられない地獄なのですという言葉が胸に刺さります。さらにこれらデブリを冷やすための中水と地下水、雨水が建屋に流れ込むことで発生する汚染水が1日あたり2014年で540万トン、2020年で同140トンも1日あたりですね、発生しております。これらを保管する1000基のタンクは124万トン以上のたまり、2022年秋、来年の秋には土地のタンクも満杯になると言われています。汚染水は処理して投棄するとされていますが、今の処理装置は実は小さな実験段階のものしか知りません。本格処理施設はこれから建設するのであります。本格運用の実績は全くありません。しかもトリチウムだけなく他の各種も除去できないことが分かっておりまして、政府が決めました、ついこの間決めました2年以内の海洋投棄には随分不確実性と疑問が残ります。地元全漁連など各方面から反対の動きが起きるのも当然だろうと思います。また事故から10年経過する現在でも被災地の帰還困難区域の解除はほんの一部です。例えば今後30年汚染土壌を中間貯蔵する予定地の大熊町では帰還の大前提の除染も一部だけで大部分が帰還困難区域で、除染地域が白紙の地域が3割になります。なおかつ山は全く除染計画がありません。してもおりません。損害賠償、除染対策、廃炉、廃棄物処理費用も当初5兆円と言われましたが、今国民の負担が税金料金に合わせて10兆円、さらに22兆円になりそうです。最終的な事故処理費用は日本経済新聞の日本経済研究センターが2019年3月再試算したところ81兆円を超えることが分かりました。実に計算書資産の22兆円の4倍です。役所の名前を計算できないでしょうというのに変えましょう。
また当時福島第一原発原子炉4基のうち1号から3基までの3号までの3基がメルトダウン、4号機はかろうじてメルトダウンを免れました。この話は皆さんもよくご存知ですが、もし4号機がメルトダウンしたら250キロ圏が避難しなければならない、最悪シナリオ。当時の近藤俊介原子力委員長らの専門家チームと官邸の一部で、作られましたが、一切公表されず、現場の自衛隊や警察、現地も全く知らされませんでした。しかしアメリカはじめ各国政府はいち早くそれを予見して、自国人やアメリカの場合米兵外交団200キロ圏内に避難指示を出して外交当局は各国が出しました。幸いかろうじて避けられましたが、もしそうなっていたら避難支援省は東北は全部、関東地方は東京、埼玉、神奈川まで入ります。人口は5000万人、1億1000万人が占める狭い東京で一体どこに避難できたのでしょうか。今年3月6日 NHK の特集で原発事故最悪のシナリオというのを報告されましたが、報道されましたが、実は事故後10年経過してもこの最悪事態を前にしたとき、誰が命を変えるかという問題は法体系、体制を含めて今も全く何もない、全く答えがないということが指摘されました。当時の自衛隊の全ての中枢であった統合幕僚本部の弘中正幸軍用部長はこの中で、最悪の事態を考えるのは上から下まで必ずしもなく、想定準備していくという思考だとか備えるための訓練が日本の中で多分全くない。危機的な状況に対して国としてどうするかということに対してほとんど今も何も変わっていないです。だから同じことが起きると訴えています。当時の伊藤哲危機管理官、内閣の官邸に危機管理官ですが、最悪の状況に備え平時からいろんな準備をやっていくことが重要だが、誰も本当に真剣に考えていない、福島を教訓にすべきだと述べておられます。今年3月16日、原子力規制委員会は東電に対して柏崎刈羽原発でテロ対策監視装置が長期間故障していたことに対して安全4段階で最悪の極めて深刻という評価を下して、さらに1年以上の追加検査を通告しました。原子力事業者の基本中の基本である核物質防護までずさんだったわけで、再稼働などとんでもないのが実態です。また今年3月18日、水戸地裁の前田女性ですね、英子さんですか、裁判長は稼働40年過ぎた老朽原発で、しかも東京都心からたった 106km 近く、半径30キロ圏内に94万人も住む危険な原電東海第二原発の再稼働について、万一の時の実現可能な避難計画がなく、避難の実行体制に程遠く、具体的な危険があるとして運転させるためのを命じる本訴の判決を下しました。全国17サイトでしっかりした避難計画体制があるところは今全くありません。福島事故で命がけの被害や多くの死者が出た例もあり、今後各地で大問題となるでしょう。東日本崩壊の危機一髪だった福島事故を経てもこれらの準備ができていないのなら、我が国はもう70数年前焦土と化した第二次世界大戦の状況と同じく、机上の空論、時期尚早、混乱を招くなどといっては常に最悪事態を避けようとしない、つまり今のまっすぐという、そういう状況が続きます。昔と変わらず今、こんな停滞する日本のあらゆる組織で前例がないとか組織が持たないとか誰が責任を取るのか、こんな3つの言葉を禁句としてそのようなことを言うリーダーを退場させなければなりません。緊急事態条項創設を組む憲法改正論にも与野党間で戦争のことになるだけで法改正項目すら話し合われておりません。小泉さん曰く、原発は飛行機事故、交通事故と違って単なる事故では済まない、国がなくなると全くおっしゃる通りであります。今日本ではこんな耐用年数40年を超える老朽原発も含め再稼働させる動きが進んでおりますけれども、原発式で想定する最大の地震の揺れは270ガルが基本で、上限は700ガル、ガルというのは揺れ分の勢いを示す加速の単位ですが、これまでされ、これが原発の耐震設計の基本関東の基準値振動というのになっております。しかし2008年の6月には岩手・宮城内陸地震で国内で観測された最大の4022ガルが観測されており、さらに過去10年で
4カ所の原発所在地で700ガル基準震度を超える地震が5回、女川2回、福島1回、滋賀1回、柏崎刈谷1回も発生しております。福島事故では東電が政府の地震調査研究本部の津波地震予測を無視して対策を怠り、全電源措置メルトダウンをしたように、日本はこれからも想定外100年に一度などと科学を無視していくのでありましょうか。昨年12月4日、大阪地裁は関西電力大井原発3号機4号機福井県で想定される地震の揺れの評価をめぐり、原子力規制委員会が不確かさを十分考慮しなかった点について看過しがたい過誤があるとした大井許可取り消しの判決を下しました。原発再稼働の新規制基準に司法がノーを突きつけたのであります。そもそも普通の住宅メーカーが保証している個人の住宅の安全心臓3400から5000ガルよりも原発の方が数分の1小さい地震耐震基準でどうして再稼働が安全なのでありましょうか。さて、このような原発が運転中のものだけで世界では443基もあります。欧米、そして東芝、日立など日本のメーカーが撤退して中国、ロシア製がほとんどですが、建設中も50基あります。そこから出る使用済み核燃料も膨大なもので、2020年では年に45万重金属トンになっています。そもそも生命を死に至らす放射性廃棄物が核兵器より1000倍から1万倍も大量に発生することを知りながら、その本格的処分手段を確保せず、目先の免疫に走ったのが現在の原子力発電です。原子力の平和利用は虚構で、後世の影響を考える倫理観が全くありません。日本でも原発使用サイト17カ所の使用済み核燃料は発電所内、原子炉のすぐ横にむき出しで水を張ってあるだけの核燃料貯蔵プールの容量の7割を超えています。なんでそんなところにあるかって言ったら、一時的検査のために出たり入ったりしなきゃいけないからですね。まさに水張ったところに置いてあるだけです。その容量の 7割をもう17サイトで超えております。あと数年で 100% 満杯となります。しかし、こうした原発のゴミの処分場は世界でたった1カ所しかありません。フィンランドのヘルシンキから飛行機で1時間、その飛行場から船で渡った島で巨大な岩盤を400メートル地下まで掘り下げ、2キロ四方の広場を作る。そこに頑丈な円筒形の物体に核のゴミを入れて埋め込んでいく。これが世界唯一の核廃棄場、処分場、温化炉であります。しかし、ここに埋める容量はフィンランドの全原発4基分の半分、2基分しかない。次の2基分の計画を立たず、外国の原発ゴミは一切持ち込みを許さないという法律を制定しています。繰り返しになりますが、世界にあるのは443基、毎年膨大な核のゴミが出る。日本は建設を除いて54基、この処分場は全くどこにもありません。見通しも立ちません。大体この原発のゴミ前の議論をちょっと研究してみますと、海洋投棄の説もあったんですが、75年のロンドン条約で禁止、南極投棄も61年の南極条約で禁止、宇宙も議論がありましたが、核のゴミの搭載ロケットの打ち上げが失敗したらもう地球と人類住めなくなりますから、これもダメ。今の技術では地層処分しかないとされております。しかしフィンランドの場合は、北欧の基盤は6億年以上前に形成され、過去数万年間の地殻変動が全くない安定した地盤です。これに対して日本はどうでしょう。4枚の地殻プレートの衝突部にあります。地盤も170万年以降のもので、地殻変動の痕跡が至るところにあります。地震が絶えず、火山活動も活発で、文字通り桁違いの不安定な災害列島です。いくら努力しても新地下の地層処分場は実現できない。これが私の見解です。しかも小泉さんが視察に行った時、関係者はこの温化炉完成してないと言ったという。岩盤に湿気がいろいろ部分的に出る。核のゴミが完全に安定になるまでの短いもので10万年から20万年、長いもので要素129のように1570万年前まで安全にはならないんですが、水になって出てこないか、確認が取れないというんだそうです。もう一つ、完成したとして出口を完全に封鎖して、ここを絶対開けてはいけない、掘り出してはいけないという看板を10万年後使われる言語でどうすればいいか分かんない。人類がたった2000年4000年前の文字もいまだ解読に至ってないからだそうです。原発の新増設について、日本でも世界でもさすがに危険いっぱいの現在の軽水炉型の推進論はほとんどありません。
しかし最近言われるのは次世代型という、軽水炉型ではあるんですが、次世代型という小型モジュール炉 SMR であります。従来の100万キロワットの超のものと異なり、数万から30キロワット級と規模が小さくコストも安全性が高いという主張です。しかし考えてみてください。そんな数万キロで100万キロの出力をしたら最低でも10機から20機作られないなんでしょう。つまりこれらの地下立地論も災害列島の日本の地盤の特性や出力維持のためには500から1000キロ作らなければならない。そんな場所はどこにあるでしょうか。廃棄物は従来通り出ます。その処分手段はありません。こんなことを考えれば全くこの SMR の盛んに、橋本登録も言うんだよと、今度注意しなきゃいけないんですね。問題解決には全くなりません。そこで今世界は自然エネルギー発電が急拡大しています。原子力発電をはるかに追い抜く勢いで自然再生エネルギーが急拡大しているのであります。2020年の太陽光年間導入は全世界で 30%、1億6000万キロワット、106ギガワット、原発106基分に達しました。10年間の累積導入量で見ると、太陽光発電は10年前には900万キロワットだ、9ギガワットありましたが、2020年には7億3300万キロワット、730ギガワット、原発733基分と10年前の80倍以上に急拡大し、ついに原子力発電393ギガワットの 1.9 倍、約2倍になりました。これに加えて風力まで加えますと、自然エネルギー発電は原子力発電の約4倍、原発にすれば1500基分ぐらいに達します。国際再生エネルギー機関の試算では、2050年に再生エネルギーの発電量 7.5 倍以内、全体に占める比率も 25%、86% 必要なエネルギーの約9割近くに高まるのではないかと IRENA は言っております。まさに世界は原発ゼロ再生エネルギーによる大電化時代に入った。ドイツもフランスも真剣です。世界各国で太陽光発電のコストは過去10年で10分の1になり、さらに2030年に20分の1に下がり、蓄電池バッテリーの価格も過去10年で5分の4に、2030年には45分の1に下がると蓄電池ですね、言われています。風力発電もそれぞれ2分の1から3分の1に下がって、さらに爆発的な普及が見込まれます。また主要国はガソリン車を2035年前後までに販売禁止にする中で EV の電気自動車が急拡大します。一方の原発のコストは1キロワットあたり10円とよく言われてきましたが、しかし安全対策費用が重なりまして今約16円、そんなふうに言われています。しかしさっき言いましたような風力や太陽光は世界で高いものでももう約5セント6円以下、メキシコでは 3.9 円 3.5 セント、チリは 2.9 円9セント 3.2 円、ドバイでは 2.4 セント 2.7 円になっているそうであります。しかもこの原発のコスト16円、日本では使用済み核燃料など低中高レベル廃棄物処理の費用、事故処理賠償費用、立地のための各種公的援助などは含まれておりません。廃炉費用も名目だけわずかに計上しているだけで全てをカウントすると1キロワットあたり原発は20円をはるかに超え、実際は数十円100円と計算する専門家もいます。1キロワットあたり今24円の日本の電気料金が自然再生エネルギーに、転換すれば言われるような額が今よりむしろはるかに安くなります。このように安全、安価、安定の3つの全てを失った原発、それでも原発が必要という人はまさに自分だけ、金だけ、今だけという人たちです。福島の賠償助成、東電を払えず全て静止源をという文字にしても30年1兆数千をかけて結局使えず廃炉、今動かないのに1日5000万円の維持費用が、これは全て国民の税金、文化外原発10兆4000億円の費用をかけ電気料金に上乗せする、これはもう全てコストに入ってない。原発は金食い道、すさまじい金まみれの産業なんです。これも今のお立ちになりました小泉さんの言葉です。原発の新設も昔の 2.3 倍、1当たり1兆6000億の巨額な投資がかかるだけなく、見通しが全く立たない使用済みの核燃料の処理問題はもはや民間企業が個別に対応できる範囲を超えております。
日本でも太陽光の累積の設備容量は5000万キロワット、原発50基分にまで増加をして、この10年間で約25倍になりました。発電量でも、さっき言ったのは10累積量です。発電量でも原発10基分に達しています。累積導入量じゃドイツを抜いてるんですが、計算によると中国について第2位だと日本は言うんですが、しかし、実際の発電量に占める再生エネルギーの割合は、イギリスが 42%、ドイツ 45%、日本は 20% だ。なんでなんでしょうか。十分累積量の設備があるのに、天候のせいとかコストとか、さまざまな理屈をつけて、原発優先の送電線に接続できず、自然エネルギーの利用を妨げる政策の障害がそうさせているのであります。この10月22日、日本では第6次エネルギー基本計画を閣議決定しました。要点はスライドの通りです。省略します。これに先立って我々の現時代に原発ゼロ自然エネルギー推進連盟はこの9月、この計画草案に対するパブリックコメントを提出しました。いわく再生エネルギー最優先と明記したことは評価できるが、2030年に36から 38% は単なる現状の水準だと、各国に比べて異常に低く、世界から2、3週遅れだ。2050年再エネ 100% を見据え、2030年50から 58% ぐらいの導入目標にしないと意味がない。最大限再エネを導入すべきである、主力電源にすべきだと。太陽光風力については、天候や風の変動の調整にはバッテリーと揚水発電、水素やアンモニア変換設備の拡充で国家戦略をすべきだと。原子力全開計画時の 20%、22% 原子力発電を上面で多大なリスクがあり、2030年ゼロに向け速やかに原発ゼロ社会の移行プロセスに入るべきだ。また核燃料サイクル、再処理、プルサムの即時廃止すべきだ。2030年電源構成で石炭石油をゼロとすべきだと。電力需要の大幅な削減、3割から大幅な省エネを見込むべきだ。火力発電の送電優先、接続を改め、再エネ出力規制を廃止し、無条件接続を国が保障する。再エネ賦課金を原発関連で使わないことも加えました。核燃料サイクルについてはやめるタイミングが今しかないと即時廃止を主張しました。使用済み核燃料を再処理してプルトニウムを取り出しても、猛暑高速増量で燃やしリサイクルすることはできなくなりました。事実上の意味を失っている政策なのであります。これなのに4兆円以上の経費を投じて進められてきた6カ所再処理工場は2023年開業を目指しています。しかし今後40年間、この6カ所再処理工場を全稼働しても、膨大な使用済み核燃料を再処理はできず、かなり膨大な量が残ってしまいます。この上、核兵器に転用可能なプルトニウムは増やすどころか減らすことを日本は国際的に約束しているんですが、したがって現状でプルトニウムを再処理して生産するのは国際的な非難の的になります。また、そのためのプルトニウムを減らすために MOX 燃料に加工して通常の原発で燃やすというプルサーマンを政府は言っておりますけれども、可能な原子炉は伊方原発3号機など今4基にしか過ぎません。燃やすとこなんかないんであります。また日本でその MOX 燃料を作るための加工工場っていうのを少し6カ所で作ってるんですが、まだこんだけ年数かけても 12% しか工事は進んでおりません。さらに通常のウラン燃料に比べて再処理 MOX 燃料は使用済み核燃料を日本からフランスに依頼して再処理して今購入しているものでも、普通のウラン燃料に比べて10倍の値段です。10倍金がかかる。将来6カ所日本で再処理 MOX 工場燃料工場を生産するに至っては維持費がかさんで大体20倍から50倍ものの経費になります。核燃料サイクルそのものに経済性が全くありません。莫大な国民負担となってしまうのであります。岸田総理の言う核燃料サイクルをやめてしまうとプルトニウムがどんどん積み上がってしまう、外交問題にも発展するのではないかという主張自体がまやかしです。論議そのもの、認識そのものが誤っています。再処理しなければプルトニウムはできないので、全く増えないのであります。こういうメカニズムを全く理解していないのであります。使用済み核燃料の行き場を確保するのが目的であれば、何もべらぼうに高いコストを増やして費やしてまで再処理などをせず、とりあえず現在の原発サイト、敷地内にいずれおそらくともいずれ 100%
作らざるを得ない中間貯蔵施設の建設を急ぐべきです。他のところにできないんです。つまり使用済み核燃料をそのまま空冷式の乾式貯蔵に移し、最終処分まで中間貯蔵する直接処分が一番安全安価だからでございます。再処理プルトニウムはむしろ核拡散の危険性を高めるだけでなく、再処理工場の重大事故のリスクに加え、現在問題になっている福島の汚染水海洋放出の20倍以上の莫大な量の放射物質を海や大気に放出します。また処理に必要な海水の量と温度は通常の原子炉のまた10倍以上で、気候変動につながる海洋の熱帯化に重大な影響を与えます。そんなことで、現在世界で再処理政策を進めているのは我が国と中国、インド、ロシア、フランス、イギリスの6カ国ですが、イギリスは2022年、来年ですが、完全中止を決定しました。フランスは経済的な理由から中止の方向に進みつつあります。アメリカに至っては1970年、カーター政権時代ですね。この時代に高速増殖炉の実用化が難しい上、当初予定よりずっと大量のウラン資源が世界にある。巨額な費用をかけてプルトニウムを取り出して使う経済的合理性はない。こうして再処理を中止しているのでございます。日本の一部に使用済み核燃料有害度低減のための再処理論がありますが、これも嘘で、プルトニウムの寿命は長く、地下処分しても有害度低減期間をむしろ長くしてしまいます。2004年と2011年に政府原子力専門委員会が使用済み核燃料の直接処分の方がはるかに安く安全であると報告をして、すでに科学的には結論が出ている話でございます。元に戻りますけど、2011年3月の福島第一原発事故以来10年、最初の2013年9月まで2年半、日本の原発は54基中稼働したのにいきなり、その後2013年9月から2015年9月原発活動ゼロ、2015年9月から現在まで6年、稼働は大体今平均値でいうと6基でしょうか。まあ、いずれにしても全電力の数パーセント、6% ぐらいしか、少ない時は 2%、6% ぐらいしか進みません。まあ、詳しく言うと、もうすでに24基が廃炉決定、運転開始以来35年、44年と、交換できない設備の経年劣化が問題となりながら、事故後に10基が再稼働、35年から44年も経ったものがですね、7基が新しい奇跡に動かしました。しかし、運転をさせために使用判断を受けて、設置を義務付けられたテロ対策施設の設立が間に合わなかったりで、運転しているのは平均4基程度なのでございます。この10年、このように原発が動かなくても1日も停電は起きておりません。また、太陽光、風力、地熱に恵まれた日本は、ドイツの9倍の量の自然エネルギー資源があるとされています。利用はドイツの9分の1だ。つまり、ヨーロッパ並みにすれば数十倍の自然エネルギーが確保できるのであります。例えばソーラーシェアリング、営農型発電は工作機の空中 3,4 メートルの支柱による構造物を使ってその上に間隔を得て細長い太陽光パネルを乗せ、太陽光の3分の1で発電、3分の2での作物を育てる。建設コストは造成費や大規模施設がいらないんで、原発1基 1.6 兆円分の約15分の1、同じ電力を売るのに1000億円ぐらいの投資で済みます。2007年は日本で始められた方式です。まあ、植物には実は強い日光は有害で、光光値、光光値を超えると光合成はむしろ低下します。農作物はむしろ良い影響があり、売電収入を含め農家の現金収入は10倍前後となります。日本のうち460万ヘクタールを使い、農作業をしながら空中で発電を行えば、日本の電力需要の10倍に当たる1840メガワット、原発1840基分の発電が可能です。農地の 5% 使うだけで、日本の必要な電力の 10% も賄う。つまり全て賄ったあまりある量です。これなら自然破壊もなく、農業にお金も回り、耕作放棄も全くなくなる。全国に新しい産業がこれもかかります。住宅屋上の太陽光についても、国土交通省がこの8月23日、新築戸建ての住宅の太陽光設置割合を2030年で 60% にすると発表しました。それには住宅ローン減税の期間を太陽光設置の場合は15年間に延長するなど具体策が必要で、最近現地面として同省に政策強化を要請しております。この部分を計算すると、新築戸建て 60% うち10年継続で 1.43%、さらなる政策強化で既存戸建ての住宅のうち耐震基準に合格したものの 60% うちでプラス 6.8% の再生エネルギー発電比率向上が見込まれると。これは参考の加藤さんが計算してくれたものですね。
またすでに神奈川県の相模原のコンビニはすでに駐車場路面パネルを開始しました。自家発電と携帯電話1500台充電など災害対応も始めています。これらを合わせまして2030年再エネ政府目標は低すぎ 50-58% でできるというのが我々の主張はこういうことを根拠にしております。このように自然エネルギーは現実最も低コスト COP21 パリ協定グリーンニューディールの唯一最大の解決策です。原発装備ゼロを決断し自然エネルギーに政策転換を進めれば世界の日本2030年で全電力を自然エネルギーに変えることが可能なんです。ICEP 環境エネルギー政策研究所の飯田哲成さんは、太陽から発するエネルギーは人類が使っている電気、ガス、エネルギーの1万倍もあり、その1時間分を使うだけで全地球のエネルギーを賄えると言っています。要は自然に優しく、生物と人間に優しいエネルギー社会のルールを作れば2030年に原発はなくても再生エネルギーと天然ガスで 100%、2050年には再生エネルギーで 100%、電気は足りるとしています。さて、事故を起こしてない日本の原発の廃炉費用は多く見積もっても20兆円程度で済みます。事故を起こしてないものですね。かつてリーマンショックの金融危機の時の国費100兆円、国鉄民営化の時の処理費用38兆円、比しても大したことはありません。また再生エネルギー建設費再生エネルギーは建設費やコストが3兆円かかると批判するものがありますが、現在海外に支払っている化石燃料代は年間25兆円もあります。それが不要になります。丸抜差し引き22兆円減税と同等の経済効果があります。まさにこれが日本のグリーンニーディール成長戦略です。権威ある研究者たちによりますと、工業統計の発電鉄鋼化学溶業製油製紙パルプの6大 CO2 排出産業におけるエネルギー転換で影響を受ける可能性のある雇用数は15万人、加えて原子力発電で約5万人を超えて合計20万人だといいます。一方、新規雇用は2030年に2013年比でCO261% 削減、これは今回の政府の目標よりも 15% 上乗せした想定ですが、省エネ再エネの投資額から産業連環表で計算すると、2030年までの年間約254万人の雇用が10年間維持されます。減る分の約10倍ですね。増えるということです。まさに飯田さんが言っておりますけれども、今エネルギーの世界で16世紀の天動説から地動説に大転換した国立的転換を起しつつある、まさにおっしゃる通りです。化石燃料からクリーン無限の太陽自然エネルギーによる文明社会の大転換であります。国会の超党派で、設置された調査報告委員会の報告にもちょっと触れたいんですが、黒川さん、日本学術会議長の東大総長が委員長にしましたが、最終報告で事故の根源的原因は自然災害というか人災だったと言われます。規制する側の政府が規制される側に取り込となって規制が手抜きになり過酷な事故が起きないという虚構がまかり通っていたと、こういうことです。今必要なのは人類で英知を結集して技術を開発して使用済み核燃料の安全な確実な最新に直ちに着手して健全な地球を取り戻さなければなりません。この100年で生物は1万種消滅しました。これまでの100倍のペースで進んでおります。昨年5月、パリで開かれた IPPPS、BS 政府多様性生態系学生還プラットフォームですが、今後数十年で全世界に100万種の動植物が絶滅する恐れがあると警鐘を重ねて鳴らされました。あと100年で5割が絶滅、数百年で8割の生物が消滅。有名な人類滅亡時計は今年あと100秒と表現しました。人が万物の霊長とかできるだけ地球に優しくとかいうのはまさに人の思い上がりでございます。こうした宇宙や自然の壮大な営みに人は抗いようがありません。そんな極めて危うい存在の同一と人が愚かにも後付けの国家とか民族とかになると、目先の小さな勝負に異常にまでこだわりを持ったり、憎め合い殺し合ったり、果てしなく欲望を綱したりすることは、悠久の宇宙、地球の歴史の中で全く有害な意味のない一瞬のことです。それぞれそういう愛国心や集団のアイデンティティを大切にしながら、お互いに多様性を認め合う、それ以上にお互い地球で奇跡的に生きている人としての共通のアイデンティティ、人類的自我というべきものをこれからどうやって作っていくか。そもそも生命とは何なんでしょうか。
分子生物学で特に福岡伸一教授などが動的平衡を言っております。これは人の細胞1人37兆個を毎日1000億個入れ替わる。植物は単なるエネルギーでなく、細胞を構成する分子で体を構成する細胞をおおむね1年で全て入れ替わるという。去年の自分は私の自分じゃないですね。だから約束守らないでいいということじゃありません。生命は機械ではない。生命は流れがもたらす効果で、細胞分子は一時のよどみとしての人を作り出し、次の瞬間また環境へと解き放れていく。そこにあるのは流れそのものでしかない。つまり私たちは37兆個もの細胞たちの自己組織化、集団として秩序を守るような現象なんですが、それに支えられて生きているということです。こうすると細胞分子の一個一個が生命かもしれません。37兆個の細胞の集合体である人の身体システムもそうした生命の集団にしか過ぎないのかもしれません。また人は植物、動物、食物が必要で一人では生きられません。植物の光合成の酸素がなければ生きられません。ならば個人が集まっている人間社会そのものが、自然と言われる全てが、その生態系全てが一個の生命かもしれません。つまり地球、宇宙が一個の動的平衡のもとでの代謝回転する生命体かもしれないというのでございます。人それぞれの先天的な小さな愚かな自我を抑え、生き残るには多様性協調共存しかない。人類としての自我、地球生命体としての自我、変えていかなければならない。冒頭申し上げましたアーストランスフォーメーション EX の真理がここにあります。さらに宇宙には観測可能な範囲で2000億個近い銀河があります。一つの銀河には少なくとも1000万から100兆個もの太陽のような恒星が輝き存在しています。地球はその1個の恒星の周りにある単なる惑星です。そんな惑星の数はもう無数と言っていい、数えることもできないぐらい。つまり我々が存在する属する太陽系でさえ無数にあるということであります。そして先ほど地球と私たちは今決定的な10年に入ったと言いました。この数年で正しい道に進まなければ状況を変えることは極めて難しくなるのです。これについて世界の動きは EU が2030年までにグリーンニーズ入りに120兆円を落とし、CO2 排出を2050年実質ゼロ、アメリカのバイデン大統領は63億兆円の半分に減りましたが、兆円の投資、2030年 CO2 排出10億トン、35年発電所からの CO2 排出ゼロを表明しました。排出量第1の中国と4位のロシアは今回の首脳会議を欠席しました。2030年にピークアウト、2060年排出ゼロと形だけの低い目標です。具体策はありません。排出量第3位のインドは一応2070年ゼロを表明しました。いずれも方向性は気候の反対者であるエネルギー分野で再生エネルギーにしよう、脱炭素革命を行おうとしております。またいろんな産業も製造業の努力もなんとか循環型にしようとしております。しかしそれ方向性だけです。目標策が低すぎて具体策がありません。2019年異常気象で家を追われた人は世界で2400万人おります。今回の COP26 でカリブ海の島国バルバドスの首相はパリ協定の状態でもが遵守されたとしても我々はおそらくイギリスのギリギリです。2度はもう死刑宣告ですと。なぜもっと頑張れないのかと涙ながらにグラスゴーで訴えました。最終関係でイギリスの会見でシャーマン議長は本当にごめんなさいと声を詰まらせて謝罪をしたのであります。今回 COP26 では今年暮れには開始する目標で国境炭素税、この具体案も議論される予定でした。そのための炭素価格をいくらにするかいいか IEA も計算をしました。2040年で1トン140ドル15,400円、そういう必要にする必要があると。それでこういうカーボンプライスがいった場合、排出量の多い世界の主要企業100社は2050年まで42兆ドル、20年間ですね、4700兆円と負担になるということを発表しました。しかし議論は全く進まず先送りされてしまいました。その代わりなのか COP26 で政府より民間企業の努力が謳われ、
また具体的内容は不明ですが、グラスのフィナンシャルアライアンス・フォー・ネットゼロ GFANZ と名付けて、世界の民間金融機関450社で 1.1 兆円1万1000兆円の金融支援計画が発表されました。プランですね。それから地方区の金融当局では、気候関連財務情報開示タスクフォースというのがありまして、気候変動リスク情報の開示を要求する指針を作りまして、投資家や金融機関に対応を求め始めました。そんなこともあるんでしょうか。GAFA、マイクロソフト、2030年までにカーボンニュートラルではなくてカーボンネガティブ、植林などで CO2 をむしろ吸収してマイナスにするということをマイクロソフトが発表しました。アマゾンも1兆円の気候変動対策、アップルも、製品を循環型にするというので、カーボンニュートラルを2030年まで発表しました。ベゾスやロックフェラー財団、こういうのも新しい投資計画をやっておりますし、イケア、ユニリマの世界の大手荷主も連名で、海上輸送の脱炭素化、コストがかかっても化石燃料船やLNG船を使わないということを決定しました。日経新聞の調査ですと、この11月、国内846社を調査したんですが、CO2 排出量を2050年まで実質ゼロ以下にする宣言をした企業は、なんとまだ3割しかない。2050年まで政府が決めているのにですね、企業で発表したのはまだ3割。しかも、2030年までにやると言ったのは、全体の 5%、40社ぐらいしかありません。また政府が11月19日に決めた経済対策は過去最大の55兆7000億円、世界でも遜色のない規模の発表をしましたが、成長を意識した戦略は全体の2割止まり。米欧の再生可能エネルギー、インフラ整備など複数年の投資計画に比べ、規模も内容も大きく見劣りします。11月30日発表の2020年国勢調査によれば、日本の15歳から64歳の生産年齢人口はピークの1995年比マイナス1207万人、14% 減りまして、5年前からも226万人も減っております。今後の日本の経済の成長分配には、規制緩和、AI、DX の活用で一人一人の生産性を上げる改革と戦略は不可欠です。しかし、新しい日本を作ろうという気概は全くなく、未来の成長を喜ぶ賢い資質、賢い政府、スマートガバナンスとは言い難い内容であります。 IA によると、スペインは2000年から20年間で再生電源エネルギーの比率を 17% から 45% に上昇させました。石炭火力は 36% から 2% に削減しました。国民1人当たりの CO2 排出量は年5万トンと3割減らしたという。そのために送電線を公正な競争にするために電力会社から送電分を完全分離、日本の場合は子会社分離です。国出身の新送電会社がスペインは作りまして、 AI、IT のコントロールセンターを作って再生エネルギーの拡大調整を行っています。同じ間、日本の排出量は年8万 8.7 トンと1割削減しかとなっておりません。とどまって足元の再エネ比率は2割、石炭火力は3割強を占め、大体20年、スペインにさえ20年遅れている。スペインは18年6月に環境省とエネルギー省を環境移行省に統合して司令塔を一本化しました。2030年再エネ比率 74% を目指し、さらに脱炭素、原発ゼロを加速させようとしております。スペインにできて日本にできないのはなぜでしょうか。日本の場合は国民に選択肢を示すことさえしない政治、行政、産業の無責任や危害、英知のなさ、それを許している国民の声、行動の違いなのでしょうか。政府も世界に行かれる全く危機感がなく、これまでの延長線上の変わり映えのない経済対策やエネルギー基本計画ではなく、例えば東大水地計画フィリピンなどが進めている太陽光を使った人工光合成という技術があるんですが、これなんかはもう世界のトップレベルですね。こういった脱炭素技術を徹底支援する成長戦略を全展開してこそ、岸田総理の言う日本の新しい資本主義のはずです。我々は今、世界の目がくらむほどの所得格差と自然環境破壊をストップさせる新しい地球型市場経済、
地球型資本主義を始めなければなりません。責任はむしろこの表のように、地球はこの表のように責任はむしろ止めるものにあります。飛んでる方が CO2 をよっぽど果たしてるんですね。個々の人の自我を卒業し、人の世の中、地球共同体の共通の力や取り組み、目標、行動計画、量子力学や新農法など最新の科学技術、ブロックチェーンやベーシックインカムの新しい経済システムを作り、生命共同体を表すの時代に進まなければなりません。具体的には、命と水の惑星を守り、今後の人を養うために、大規模工業型農業から生態系依存の小規模、小規模有機都市型農業、地産地消、凍結解凍覚醒法など農業のアグリエコロジー、また資源を守るために化石核燃料から自然エネルギーゼロウエストのエコサイクルに、グローバル巨大資本主義経済から地域小資源、ローカルビジネスネットワーク経済、地域通貨共存経済へ、人間阻害のグローバルションのための法制度から公正権利義務と人権に基づく法制度に。長くなりました。ご清聴ありがとうございました。最後にアインシュタイン博士のこの言葉を聞いていただきたいと思います。悪い行いをする者が世界を滅ぼすのではない。それを見ていながら何もしない者たちが滅ぼすのだ。さらに我々は生きたい。あなたは我々の未来を燃やしている。11月初旬、アメリカ議会で若者たちが叫びながらカーボンゼロ政策を持った再出入法案に反対する石炭産地出身の民主党ジョー・マーチンにも取り囲み抗議をしました。高校生や大学生、20代の若者たちで夜や週末手分けして彼の選挙区有権者に反対を止めるよう電話作戦を行ったといいます。また昨年の秋ですが、マサチューセッツの州の民主党上院予備選挙でもこれらの若者たちが強く支持した候補者がケネディ3世下院議員を破りました。名門ケネディ家が同州の選挙で敗北したのは初めてだといいます。いずれも90年代半ば以降の生まれの Z 世代で、こうした若者たちが世界に20億から25億人います。 EU やバイデン大統領を動かしたのは若者たちです。彼らは今人類を滅亡しかねない AI 兵器キラーロボットの国際的禁止も立ち上がっています。希望は若者たちにあります。最後に 3年前に亡くなったあのスティーブン・ホーキング博士の遺言を紹介して結びといたします。 I am Stephen Hawking. Today risks annihilation. It could be an asteroid hitting the Earth. It could be a new virus, climate change, nuclear war, artificial intelligence gone rogue. In the next 100 years, we will embark on our greatest ever adventure. But advances also come with a responsibility. Way we have used technology, pollution, climate change, and even overpopulation spring to mind. We must learn from mistakes we have made here on Earth. In the next 100 years, we will embark on our greatest ever adventure. Our destiny is in the stars. Space, here we come.